はい、こんにちは、たくみです。ゆみです。今回はオーストラリアの最大手のスーパーにやってきました。フルワス、ね、で、今回はゆうひの英語力検証企画ということで、ゆうひに今日の晩ご飯の食材を英語で伝えて全部お使いしてもらおうかなと思ってます。学校から帰ってきて、はい、呼び出したかと思えば俺はもう英語ペラペラネイティブ級やから、違うてめえの英語力を検証してやろうと。そう楽しみにで、ルールとしては、ゆうひに英語で食材の名前を伝えてそれをゲットしてもらう。はい、料理名はなしで皆さんの方には出しておきます。で、はい、英語で質問は3回まで OK ということで、英語で聞くのは OK ってことね、うん、それでいきましょうか。はい、では早速いってみましょう。レッツゴー。はい、じゃあ準備 OK ですか。よし、では早速いきましょう。じゃあちょっとだけゆっくりいくわな。ゆっくりにしよう。ゆっくり。ゆっくり。 OK, so I'd like you to get peanut oil and tempeh and salt reduced chicken stock and also red curry paste and fresh lime leavesAnd pok choy. Oops. And the next one, coriander, red chili, vermicelli noodle, light coconut oil. Oh, sorry, light coconut milk.And also chicken kebab. You can choose the flavor, but you have to order at the deli. Okay, you got it? That is all. Okay. じゃあ行きますか。はい、はい、行きましょう。はい、じゃあどうぞ。まず、なんか野菜系。お、野菜系から行こうかな。行きましょう。あの、もう一番自信あるやつ、コリアンダー。おお、絶対言ってた。コリアンダーは言ってた。でも、コリアンダーとライム、フレッシュライムリーブみたいな。ちょっとコリアンダこの辺にあんじゃん。君なんじゃないの。ほらライムリーフ正解。お前じゃん、正解とか言っちゃってる。正解とかあかんねんな。レッドチリがなんかいっぱいあるんよね。全然わからんやつがあるの。
あのホップ長っていうその謎のね、ホップ長が何かわかんないの。笑飛んで。割れちゃう。ちょいって書いてる。ちょいって書いてる。そうなんじゃん。ちょいベイビーがバカじゃん。いいですね。調子いいんじゃない？調子いいですね、今のところ。だってちょっと難関食材2つクリアしたんですよ。あ、クリアしたとか教えてくれるんですか？クリアしました。いいですね、何も紹介しないままどんどんこうオーストラリアのスーパーを。こっち必死なんで、紹介しないとそっちでやってください。ケバブってあの棒に刺さってるやつかな。だってフレーバー選べって言って3種類くらいあるもん。まだ戻ってくる。次は何を探しに行ってるんですか？ちょっと分からへんもんがいっぱいあって、ただココナッツミルクは多分この辺にあるから。うんうんうん、バカデカ牛乳セクション。もうマジで柔軟剤。これじゃない、アーモンド。ミルクフロンだった。アーモンドとソイはある。え、ココナッツだけなくない？お前はビーフ、お前がチキン。そう、チキンのソルトリデュースね。オッケー。今残ってるのは、え、テンペ。お、テンペ。え、でも、あとヌードルって言ってた。せ、何ヌードル？なんか、バンチリーヌードル。バンチリーヌードル。バンチリーヌードル探さない。バンチリーヌードル。これじゃね。これじゃね。え、これかな。あ、ワイワイブランドがいいのかどうかちょっと知らんねんけど。ワイワイブランド。いいですね。多分ヌードルって書くってことはなんかアジアのもんな気がするのよ。ああ、なるほど。多分パスタとかじゃない。ああ、なるほど。これやろ。超級ベイフン。あ、ビーフン？ビーフン？ビーフンってこと？ビーフンってこと？あー、まあ、いっか。はい。はい。これだと思います。何やったっけ？バンチェリーヌードル。バンチェリーヌードル、ゲット。テンペイ is Asian food or not? It is Asian food. Alright. そっか、ココナッツミルクって簡単や。ライトココナッツミルク。お、イエーイ。ライトココナッツミルク、ゲット。ゲット。あとなんかカレーテイストみたい。これじゃん。お、来た来た。合ってたんや、レッドカレーテイスト。他ないよね。
多分これなんかめっちゃ売れてる。ゲット。タイレッドカレーペース。ゲット。うん、いいいいいい。でもテンペが。ナイス。ケバブって書いてある。三種類？ハニーソイ。スイート&スモーキーバーベキュー。はい、スメある？何したん？スモーキー。スイート&スモーキー。ゲット。ゲットしました。はい。テンペです。問題児。そうやな、テンペが。テンペです。でも、鬼門やな。テンペは、はい、アジアンフードらしい。はい。Could you tell me the area? I mean section. Section? Yeah. That's actually a good question. I mean, that's... To be honest, like, it's close to... It should be in the chilled. Chilled? Yeah, All chilled right. section. But you said it isIsian food, right? It is Asian food. But and also chilled. It's in chilled. Yes. Okay. Oh.発見しました。もしかして発見しました。合ってたやん。テンペでやったんや。テンペで合ってたんや。はい、耳は合ってたんや。テンペ。しっかりテンペ。ただ何これ。揃ったということで。帰りまーす。帰りましょうか。どういいんじゃないですか。サクッと答え合わせしていきましょう。お願いします。まずこれがパクチョイ。これがねパクチョイって言います。パクチョイ、パクチョイ、チンゲン菜のことこっちでパクチョイって言います。で、あの多分動画の中で横にさあったやん、あのこの部分が白いやつで、こっちがもうちょっとあの緑の濃いやつ、あれのことをバクチョイって言います。で、一応バクチョイは知ってる人多いかもしれないですね。へえ、そうなの。バクチョイはアメリカ英語で、パクチョイは結構イギリス英語っていう感じで分類されます。これ正解です。イエーイ。立たないです。これもう簡単、イージー、イージーね。ちゃん自信あった。コリアンダー。コリアンダー。コリアンダー、オッケー。任せといてほしい、コリアンダーのこと。ね。うん、これは日本でパクチーですね。うん、パクチョイみたいな。まあパクチョイみたいなもんね。パクチー。パクチー。で、レッドチリ。そう、もう一個あったのが。ベイビーレッドチリ。ベイビーレッドチリと、もう一個なんか。バースアイチリ。うん、うん、で。バースアイチェリーの方がちょっとちっちゃめ、このレッドチェリーの方が大きめ。サイズだけの話よ。うん、品種が違う感じです。 OK、 次これがライムリーフ。僕が言ってたフレッシュライムリーフってやつ。そう、でもライムリーフって言ってたから、うん、絶対葉っぱやん。あ、そうね。で、葉っぱってことは、うん、うん、
でライムの林、うん、多分ハーブのとこにあるんだよ。そうね、確かに。でも結構こうコリアンダーついでに見つけてた感じだった。コリアンダーついでやったね、めっちゃいいニュース。みかんの葉っぱって感じ。あー、うん、ライムっぽい匂いちょっとする。これ美味しい。でも結構美味しい日本ではなかなか見つけられへんかも。見たことない。うん、ないと思う、うん、次じゃん、これがケバブですね。これが、スウィートアンドスモーキーバーベキューケバブ、うん、で今日は副菜。これはケバブ買えって言うからさ、ウールハースにあんなあったけどってさあんな人いたと思って。そうでも探してみたら、そう多分あれやと。よし次じゃん、キャンベルス。キャンベルスってこれ知らん？あのキャンベルのトマト缶の、あーだからキャンベル、が作ってる、ストップ、あの、はい、取り出しです。じゃん、ピーナッツオイル。これも正解。なんかもっとごま油みたいな、こういうね、うん、ちっちゃいやつ。そうそう、うん、俺もそう思ってたけど違う。がっつりや。次オーガニックライトココナッツミルク。知る？正解。次タイレッドカレー。これも正解。あ、知る？うん、これもタイレッドカレー。しかも一番欲しかったやつが、あ、へぇー、買ってもらえたんでよかった。ブランドってこと？うん。あ、そうなんや。次テンペイ。マジでもうテンペは一番やばい。それインドネシアの食べ物で、結構こうお肉の代用に使われる。ニュージーランドに住んでた時に友達のおばあちゃんがテンペを自家製で作るっつって作ってくれたことがあって、でもらった時に発酵が進んだまんまやからまだあったかいっていう。自家発電やって友達のおばあ作のテンペきついって。そうそうそう、バナナの皮に包まれる。きつい。すごい。でも美味しい、美味しい。ヘルススターレーティング5やね。めっちゃ体にいい。そう、これめちゃくちゃいい。これタイプ。これ結構謎食材ね。いや、謎食材。で、次問題のこれバーミチャプリっていうのが、なんとなくお気づきの方もいるかと思うんですけど、バーミチャプリっていうのはイタリア語です。おー。で、これ買ってもらったんですが、ライスバーミチェッリっていうやつなんですけど、それビーフンやん。ビーフンというか、まあ春雨みたいな感じになるかな。チキンカレー with、ライスバーミチェッリって書いてるような、まあこれでも全然 OK。 一応パスタセクションにエッグバーミチェッリっていうのがあって、バーミチェッリヌードルっていうと、まあ日本のちょっとラーメンっぽい感じじゃないけど、そういうのが実は言ってました。いやでもちょっとパスタセクション見てほしい。パスタセクション一応撮ったから多分見てるよ、みんな。めちゃくちゃ種類多い。これが我が家のパスタセレクションです。一応これとこれと、あとはもう何が何かわかんない。こっちにもある。あ、そうね、パスタ。そうそうそう、あのパスタの種類がめちゃくちゃ多くて、ほぼパスタ食ってるような。うん、私ご飯よりパスタと麺と芋が好きやから超嬉しい。一応食材が、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11個ある中で10個完璧正解で、まあでもバーミチャリヌードルって言ってたんで、これに関しては OK ってことで全問正解。素晴らしい。今からこれを使って料理をしてもらおうかなと思うんですけど、その様子は次の動画で、あの、楽しんでもらおうかなと。してもらおうかなって言ったらないの？はい。まあ、英語で書かれたレシピなんで、これを、まあ、読み上げて、で、作ってもらおうかなと思います。よりやばそう。いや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 。11問中11問正解してるから。OK、OK、大丈夫。いける。頑張ります。で、今回の動画、まあ、楽しいと思ってもらえたら、高評価とチャンネル登録お願いします。よろしくお願いします。で、今回ね、ウールワース
で買い物したんですけど、まあ、あんまりこう中とか紹介できてなかったんで、なんかここどうなんとか、なんかこういうところ見たいとかあれば、あのまたすぐ行って撮影するんで、あのぜひどしどしコメントしていただけると嬉しいです。お願いします。では今回の動画はこれぐらいにしましょうか。はい、ではこちらからは以上です。バイバーイ。天才やで。